Laway. 鰹節なんかを出して。おかえりなさい。ただいま。ちょっとこいつ。なんだよ。なんなのあの子。パンダがどうやって。別にリサ君には関係ないだろ。あるよ。私が向かったらこいつとね。Ah, 昔のことなんて nasibsib na sa dako.